先生聞いて、敵ソロンたちの居所をついに掴んだわ。彼らは大修道院からほど近いところ、封じられた森と呼ばれる一角にいる。大司教殿が探索のため散っている騎士団を急いで集結させているの。私たちに知られないように秘密裏に、だけれどね。あなたが復讐に駆られ飛び出していかないようにというところかしら。けれどあなたは知ってしまった。私たちに出陣を命じる。先生、待ちなさい。そのような行動私は許しませんよ。騎士団が最も出払っている時に合わせて発見の報告があったのだ。君が出てくることを狙ってわざと姿を見せた可能性すらある。彼らはジェラルトさんを奪った相手。憎いのはわかるが、ここはこらえてくれ。自重なさい。ここは私たちに任せるのです。ジェラルトに続きあなたまで失うようなことはあってはならないのですから。大司教殿、先生は復讐心に駆られて戦おうとしているわけではありません。ただ戦略的に先生が戦うのが正解というだけです。違いますか。騎士団の大部分は出払っていて、遺産を持つ強力な戦い手は先生一人。セテストのや残りの騎士団が動いて修道院を空にするわけにもいきません。私たちは先生の指揮で最も効果的に動ける兵力で、すでに戦闘の準備も整っています。敵にどんな企みがあるとも知れないのです。今すぐに出陣すべきです。あなたはそれで良いのですね。わかりました。ではあなたたちに命じます。封じられた森に潜む敵を一人残らず討滅しなさい。何が起ころうとも主の加護を持つあなたであれば乗り越えられるはずです。先生、行くわよ。この後に及んでおじけづいたりはしないわよね。どうやら封じられた森に入ったようですな。警戒を怠りませぬよう。先生、ジェラルトさんの仇絶対取りましょうね。ベルナデッタ、話を聞いていたのかい。復讐にこだわるべきではないのだ。体制万全です。悪の組織壊滅、尽力します。まあ今節は課題がないからね。たまには全力で働いても罰も当たらない。リンハルトが全力だと？明日は雪だ。今日中に型をつけようぜ。声を抑えてちょうだい。もう敵が近くにいるかもしれないのよ。私を救ってくださった先生にご恩返しする時が来たのですわね。先生、修道院ではああ言ったけれど、敵は間違いなくあなたを待ち構えているわ。エーデルガルト様、それは他に狙いが考えられないもの。そうでしょう。どんな罠が待っているか知れない。注意して、先生。私たちは今あなたを失うわけにはいかないわ。そうですな。敵は強いですが、貴殿ならばきっと勝てましょう。
見なさい、魔獣がいるわね。敵は万全の体制ということかしら。死の森へ。なんちゃって。私の名はクロニエ。この弱っちい女は代わりの姿よ。これが本当の私の姿。ほら、そこの獣さんたち、私が相手してあげる。焦らず戦おう。私の力見せてあげる。思っていた一人生だったのに。私に任せてください。舞台に上がるより緊張するわね。
はトゲがあるのよ。私にはあんな真似できないや。賞賛はあった。身の程が分かったかしら。ないですね。甘い。えい。もう終わりなのですか。もう私は十分ですよね。
子現れて、あんたばっかね。そんなんじゃお父さんの仇取れないよ。あんたも殺してあげる、私のこの手でさ。よっ、みんなで強くなろう。嘘、本気の私があんたなんかに負けるわけ。ほう、ソロン、見てないで手伝ってよ。乙女の危機よ。ああ、そうだな。案ずるな、クルミ。お前は獣のはびこる世を救済するその礎となるのだ。今の魔導はまさか先生が。見たか、奴は飲まれた禁樹の闇に。未来永劫うつろな闇をさまよい、再びこの世界に戻ることはない。天帝の剣は惜しかったがな。嘘だ、俺は信じない。先生が死ぬわけない。そうですわ、先生は特別な方なのですから。その程度のことで死ぬようなものが我が主の死となれるはずもありませんな。確かにまだ死んではおらぬであろうな。だが死んだも同然よ。出口のない闇の中を漂うことしかできぬ。苦しかろう、絶望に飲まれよう。ひどく勝ち誇っているようだけれど、もしそんな無縁なやり方で私たちの死を倒したつもりだというなら後悔することになるわよ。ああ、今回ばかりは彼女の言う通りだな。闇の中からだろうとすぐに戻ってくるさ。その態度解せぬな。何を考えておるのか知らぬが、まあよい。望むならば加えてやろう。お前たちを死出の行列にな。